こそで。そいついたんだ、ごめん。そいつね、そう言ったんごよ。めん。ごめん。ちょっと待ってちょっと待ってごめんごめんごめん。一瞬分かんなかったもん。ごめんの途中でくしゃみ出てきた。ラグかくしゃみか分かんない。ごめんなのかガクションねーなのか分かんなかった。くしゃみの出てきたって急に。お前ずるいってそれは。最悪。おもろすぎるだろ。最悪。